こんにちは、オーメンズイレブンです。本日はお台場に向かっています。どうしてもクリスマスの雰囲気を味わいたくて、急遽ホテルを予約し車で向かいました。まずはホテルにチェックイン。今年のクリスマスは平日ということもあり、当日空室も多く、リーズナブルな価格で予約することができた。一息ついて台場に向かおう。クリスマスツリーはちらほら見かけるが、まだクリスマスの雰囲気はあまり感じないな。ゆりかもめに乗るのがすごく楽しみだ。到着。まだそこまで人は多くない。トヨタメガウェブで車を眺める。特に用もないが、毎回ここに来てしまう。そしてその隣のヴィーナスフォートへ。ヴィーナスフォートの内装が好きなんだ。ここへ来た理由はもう一つある。去年と同じ店で酒を飲みたいからだ。クリスマスの雰囲気が出てきた。しばらく店内を歩き回り、喉が渇いたタイミングで飲み歩きを開始しようと思う。当たり前だが、辺りはカップルだらけだ。
幸せそうな二人の笑顔を見るだけで今夜は酒が進みそうだな。1杯目をいただくか。去年に比べ同じ金額で大幅に減らされたビールとしけったつまみ、ショックだった。一瞬で1杯目を飲み干し、2杯目はタイガービール。来ることはないだろう。場所を変えてまた飲み直そう。ヴィーナスフォートを出てダイバーシティへ。名物でもあるガンダムが今日も神々しい。だけではなく、文化芸術や地域での活動など幅広い分野にわたって。こちらは外国人観光客だらけだ。寝不足で歩き疲れ、ほろ酔いの私はベンチに座って30分以上寝てしまうという前代未聞の行動をしてしまうことになった。目が覚め、起きてすぐに酒を飲む気にはなれなく、もう少しだけ歩いてクリスマスの雰囲気を味わうことにした。本当に今日がクリスマスかというくらい人がいない。まあ、人が多すぎないよりかは、いいか。レインボーブリッジ、封鎖できません。綺麗だ。再び移動し、飲み直しの店を決めよう。アクアシティにはグローバルダイニングという会社が経営しているレストランが4店舗並んでいる場所がある。どれも人気店だが、待ち時間の様子はない。今夜はゴンパチで飲み直すことにした。クリスマスの雰囲気とはかけ離れているが、それもまたいい思い出になるだろう。景色もいいし、酒も飯もうまい。
という間に今日が終わる。飲み足りず、コンビニで酒を買う。この行動一つ一つが数年後に思い返すとたまらなく愛おしい思い出になるんだ。今日はクリスマス。街は賑やかお祭り騒ぎ。おしゃれなワインはやっぱり照れる。俺はまだまだ缶チューハイでいいや。朝だ。しじみ汁が売り切れだった。来年もまたこうやって旅ができたらいいな。次はどこへ行こうか。しばらくエレベーター6個もあったからまだ早かった方なんだろうけど、やはりね、あのチェックアウトギリギリは良くないですね。うわ、トイレもやばかった。